このまま持ってきてなんか入んねやろ。ちょっといいや。これか。こっちに引っ張りてえな。どっちかっつったらな。よしよしよしよっしゃ、大丈夫ね。いいね。よしよしよし。これで今度サードトップでニュートラルよしいったいったよしオッケー。これはピンをこのピンの位置と、よいしょ、このピンの位置と見えねえか。このピンの位置とこれを合わせて入れる。これを上下ないな。違
こう入れる。そういうことね。でこのピンの位置とグリス塗ってこのピンの位置とあれピン入りきってないって。いや入らないよこれ。なんでそもそも出過ぎじゃないこれピン。嘘。このピンの位置と入ったね、入れる。なんか持っとくよ。よいしょ。そうだ、その前にオイル入れなきゃ。よいしょ。その前にオイル入れる。あれ、今度外れのやつ。よし。このピンと前マーカーする。よし。いいんだよな。よいしょ。よし、合ってるね。ピンと合っている。そしてカラー、4番のカラーなんかないよ。どうしたカラーこれ違うな。あれここに入るカラーか。これだ。なんでこっちになっちゃってんの。これだろ。そうだな。よし。こっちが下。このカラーを入れる。でこいつか。でこれを示してみたいなカラーピン。このピンか。このピンがどこに入るか。これか。こことここ。うまくピンが入ってここがピンだろ。合ってるね。よし。いいね。その前にオイルシート。これを入れる。ここに。よし。こんな簡単に出てきちゃう。ここが結構大事なところだ。ラバーグリス。裏表なのかな。なんかとんがってんな。ベースが下か三角になってるのか。こういうことか。なるほど。結構きついな。あれなんだよこれ。なんだよこれ。ピタッとくるはずの。なんだよ。なんだよこれ。よし。
た。やってピン入って、こうか。カラー入れて、カラー関係ないから、これね。よしよしよし。こうね。ロータリーバルブカバーはロータリーカバー 0.8 また 0.8 かよ。